このように糸かけをして、そして戻っていきます。でこのように普通に編んでいきます。1目増やしたいときは1目かけて戻っていきます。で2目かけたいときはこのようにして戻っていって、そしてこのように編んで基本の編み方でいきます。次の段また1目増やしとかずっとそのようにして増やしたい目数を空いてる釘に足していってください。端で増やし目はこのようになります。一度に増やしたところ、それからだんだんに増やしていったところです。次は端の減らし目を説明します。まず最初に1段で1目減らしたいときは、糸のかけ終わりのときは1つずらし1つ減らしました。で右端で減らしたいときも1目かけたままします。でこれ1目減らしました。糸かけは基本の糸かけで、先ほどのは飛ばして次からかけていきます。このようにかけていって、そして最後のところ2段かかっていますので、1、2、ここは基本の編み方です。そして編み終わったら押し下げて、でまたこちらへ移して1目ずつ減らしていきます。まとめてたくさん減らしたいときは基本編みのところで説明しましたように、送り止め、かぎ針用止め、とじ針用止めを基本編みのビデオのところでもう一度見ていただきたいと思います。次は間での増やし目です。このようにセーターの袖口なんかに利用したらいいと思います。目が開かないようにきれいにできますので、少し編み方は難しいですけど頑張ってください。増やしたい目数を両端にからくりがあるように編み目のところをセットしてください。そして広げていきます。2目セットで増やしていきます。この2目増やすとします。こちらも移動させてみます。その時手前は全部糸がかかるように向かいの目をこの間に持ってきます。これも間に持ってきます。これは元の目です。斜めになるようにしてください。そして編み方は初めかかっているところ1目編みます。そしてこの目のところは手前を通って2度回して編みます。手前には1、2とかかってます。そして次の隣もこの向かいがからくりですので、手前を先に編んで1、2といきます。
1、2と編みます。そして次は元からかかってます基本の編み方です。このようにしてこの2つはまた先ほどと同じように手前へ戻ってで編みます。このようにして編んでいきます。編み終わりましたら押し下げて基本の糸掛けです。で普通に編んでいきます。そしたら1、2、3、4両端で2目ずつ増えました。このように増えました。1目、2目メリヤス編みが増えています。次は間での減らし目です。このように減らしていきます。この流れに沿って手前の目を向かいへ移します。そして隣の目を手前へ移します。このセットで減らしてください。2目セットです。この目とこの目と開きましたので移動させます。こちらも一つ減らしてみます。右でも2目減らしてみます。毛糸の流れに沿って向かい側の目を手前へ移します。隣の目を向かい側へ移します。この空いた目を移動させて詰めていきます。そして基本の糸掛けです。編み方は一緒で2目かかっているところは2目とも外していきます。そしてこの基本の編み方を最後までしてください。でそれからは普通の基本の編み方で進みますと先ほどのこのように編み上がります。次は毛糸